はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。まあ、今年も、もう終わりになりました。で、今年は、まあ、多分これで最後になるかと思いますけども、今日もなんかロシアの話題について話をちょっとしていきたいと思います。ですね、まあ、T さん、まあ、今回、今、女性を日本に招聘してらっしゃるんですよね。はい、そうです。なんか、どんな感じなんですかね。まあ、皆さん興味あって聞いてると思うんですけど、なんていうか、女性、日本に来て、まず女性は日本に、初めて来てるんですよね。日本に。そうですね。まあちょっと以前来たことあるっていう人なんで、実は2回目なんですけど、この人は日本に来るのは。まあ、そうですね、ちょっと、場所的には、ちょっと東京の首都圏ですよね。首都圏です。はい、来たのはね、実際。まあ、日本の地方の田舎とか地方都市じゃなくてね。まあそうですね。幸いちょっとその首都圏に住んでいるっていうのはあります。すごい。ちょっとそれもありまして、やっぱ首都圏に住んでるのはやっぱすごいこう、徴兵の時やっぱすごく有利で。女性はロシアの極東の人ですよ極ね。東ですね。ね。はい。だからそこから、まあ、日本の東京っていう都会に来たっていう感じですよね。そうです、そうです。で、まあ、ちょっと実はなんですけど、僕、今、二人の方を連続で呼んでいて、一人目の人と今会ってます。で、次に二人目の方来て、その人はウラジオストックなんですけれども、まあ、会おうとしていますと。で、別にそれを自慢したいわけじゃなくて、ちょっと2人の状況が、僕の中では、1人目の女性は、まあ、英語を話せますと。で、まあ、日本に実は親戚が住んでて結婚している。なので、実際、まあ、結婚した後、例えば考えたときに、まあ、割とスムーズに日本社会みたいなとこには溶け込める。であろうと思っていますと。来やすかったと、女性来が。やすいだろうと。親戚が日本にいるっていうことで、なんか、まあ、どっか怖いところに行くっていうイメージ感じになっではないたっと。ていう感じですよね。で、もう一人の次に来る人は、まあ、日本は来たことないですし、まあ、英語喋れなくて、ロシア語しか喋れないですと。で、結構そこは今僕今悩んでいて、結構招聘するときにまあどこに行って何をやるかっていうのはまあ別に考えればわかるというか、まあどっか行ってそれなりに楽しくまあ過ごして、まあまあなんていうんですかね、そういうのって恋人としてのまあ招聘だとしたら、まあ、それで OK だと思うんですけど、やっぱりこう、結婚を考えるってなると、やっぱりこう、女性とのこの、一つ一つのやりとりが結構、これは結婚後いけんのかっていう、こう、風な、ちょっとこう、まあ、感じ方をしちゃうところがあって、まあ結構こう、それって、まあ、宮川さんっていろんな方とお話ししたことあると思うんで、まあ、なんかいろいろ聞いてみたいなと思ってて、で、聞いてみたいのはやっぱこう、あんまりも結婚みたいなのを前面に押し出すのは良くないと思ってて、まあ、とりあえず今の時間を楽しむっていうのも必要だし、まあ、どっかしらやっぱ結婚とか、経済的に、まあ、この子って、一緒に暮らしてった時に、お金をいっぱい使う人だったり、まあ、こう、しないかとか、そういうのもやっぱ見ないといけないと思ってますと。で、今、ちょっと招聘していること、昨日、ちょっと結構まあ、ちょっと、
ちょっとトラブルになって、うん、でまあ具体的にはまあ彼女は結構その親戚の家にまあ遊びに行くと、はいはい、でまあちょっと今日は、まあ、会ってないんですけど、まあ、具体的な話は多分プライベートな話になると思うんで、はい、まあ詳しく話されなくてもあのまあなんかこう文化とか習慣とかコミュニケーションの、まあ、行き違いによって、まあ、あの口論したりすることがあるっていうことですよね。まあそうですね。時々。まあそれは、まあ、あの国際カップルにはそういうのはつきものなんですね。日本人同士でもまあね、そういうことはありえますしね。まあ、行き違いとかありえますからね。あ、うん、そうですね。でちょっとごめんなさい、はい、何を言いたいかっていうと、実はその言い方は悪いんですけど、一、うん、人目の子の方が僕、はい、結婚になるとまあ、なんていうんですかね、より真剣に考えてるっていうことですかね。ああ、まあそうですね。あ、ちょっとごめんなさい、うん、分かりやすく言ったと、結構一人目の子は結構性格がきついですと。はい、一体まあ、はい、で2人目の子はすごくまあソフトな性格をしていて、はい、ちょっとやっぱ1人目の子は結構主張が強いですと、はい、でまあ主張は別にしてくれる分にはいいんですけど、はい、そのやっぱりちょっと彼女が今お金に困っている状態で、うん、まあ結局すごい主張はするんだけれどもお金はないって状態なんですね、うんうん、まあだから僕は別にそれも、まあ、受け止めれる限りは受け止めれるんですけれども、うん、まあもちろん若くて学生なら、はい、まあその女性がね学生みたいな、ね、はい、女性だったら当然お金とか持ってないですからね。まあそうですね、何がしか仕事をついてきちんとした仕事をしてるような人、フルタイムで働いてる人だったらあんまりそれ経済的にはまあ困ってないですからね。まあそれケースバイケースですよね。やっぱその経済力っていうところはどうしても、うん、お互い問題になってくるのかなと思ってて、うん、ちょっと宮川さんにお聞きしたかったのは、はい、今までこう招聘されてきた日本人男性っていうのが、はい、まあいろんな人いたと思ってて、はい、経済的にまあすごく裕福な、まあ結構もう全然お金に糸目がつけないよっていう人から、はいはい、まあ普通のそんなにまあ消費はできるけれどもそんな贅沢はしないよっていう人とかいろいろ言ったんじゃないかなと思ってて、うん、はい、まあいますね、男性、まあ男性の、まあ、会員さん、まあ、たくさんね何百人と見てきましたけど、まあ基本的にはですね、まあ今はやっぱりあのロシア・ウクライナの女性を、はい、と結婚してもらうって、きちんと結婚生活、幸せな結婚生活をしてもらうためにはやっぱり男性の経済力がキーになるんですよね、はい、だからそういう意味では基本的に、まあ、今私たちが考えているところのそのボーダーラインっていうのが経済力実はあってですね、はい、年収で言うとですね、東京に住んでいる、首都圏に住んでいる人に対しては年収で500万円以上、はい、でその他 の地方都市に住んでいる人は300万円以上の人しか、まあ、入っていただけないようにしてるんです、うん、あ、例えば生活保護で生活してる人とか、まあ、それはちょっと論外ですね、あるいは失業してる人とかですね、はい、そういう人たちはちょっとお断りしています。ただですね、うん、まあ、中でも障害を持っている人は何人かいますし、はいはい、まあ、そういう方でもちゃんと仕事をして収入のある方は、はい、お受けしてますで、はい、そして、あともう一つはリタイアしている人たちが最近増えてます、はいはい、65歳以上のね、はい、でそういう人たちでは収入の面から言ったらゼロだったりするわけですよ、はい、あるいはなんかまあもう食卓みたいな感じで働いてで、はい、まあ、300万円以下で200万円とかいう人たちもいますけど、はい、そういう人たちの中には退職金があったりとか、はいはい、
あるいは年金が定期的な収入もあると、あとそれから、親が亡くなって、その遺産を受け継いでるとか、もうその個々人の資産状況によって受け入れるか受け入れないかも決めてます、経済学では。だからばらつきは結構ありますね、一つは。年収ベースだけじゃなくて、そういうところも見てますということで。で、やっぱり経済的な問題は、その男女間の揉め事の始まりになるんで、発展しやすいんですよね。で、まあそういう意味では、あと、まあ私たちのところの場合の活動の場所っていうのはロシアとかウクライナなんで、海外旅行をしなきゃいけないじゃないですか、基本的に。だから基本的に海外旅行をできるだけのお金を持ってる人じゃないと活動すらできないっていうお話なんですね。はい、だからそういう意味では、まあその経済的な状況は真っ先に重要なキーになまあそうるでとすいうね。ことです。あと、その次に言える話はですね、相手の、性格とか技量なんですよ、懐の深さ。つまり文化が結構違うでしょ、習慣も違う、で言葉も違う、でそういう何でもかんでも違うんで、そういうものを受け入れる心の広さというか懐の深さを持っているかどうかは、もうそのゆくゆく先の展開に非常に影響してきますよね。ちょっとしたことでも、なんていうか、違うことでイライラしてると、もうちょっと国際結婚は難しいかなというふうには考えてますね。ちょっといいですか。多分、今おっしゃられたことは、本当そうだと思ってて、で、やっぱ、まあ、年収ベースで、まあ、首都圏500万っていうと、まあ、結構、正直、女性が経済的にちょっと本当に困っているとなると、500万、じゃあ足りないかもしれない足りなでいすかもしれないというより、本当は1000万と言いたいところなんですけど、僕はもう一個思うのは、宮川さんのおっしゃられたことはすごくわかるし、度量広くっていうのはもちろん大前提なんですけど、僕はやっぱでも、女性側にも結構、度量ってやっぱ必要になってきて。そうですね。その話もちょっとまあちょうどいいので付け加えたいんですけど、今も時代もだいぶ変わってきてます。そして私たちは結婚するときに、特に婚約したときには女性に必ず日本語を勉強させてます。それはやっぱり日本に来たとき、彼女自身が困るからです。で、今日本は人口が減るので移民を受け入れましょうっていうふうになってるんですね。だから今すごくちょうどよくて、当然国際結婚は増えてくるというふうに私たちはその将来を見てます。で、当然その女性が日本語を学んでもらって、で基本的には学歴の高い人たちが多いじゃないですか、大学を卒業している人たちが。ロシア、ウクライナの人たちって、もともとそういう学歴が高い人が違う多いから、そういう意味で日本が言うところの高度人材になるんですね。労働力になるはずなんです、日本語さえ勉強してもらえば。だから私はね、もう共働きの時代だと思ってるから、東京ならもうその外国人がする仕事はあると思うんですよ。昔はね、水商売ぐらいしかなかったわけですよ、そういう人たちが働く場所っていうのは。だけど今は外国人も雇ってくれるような企業は増えているので、でもう IT 系になるんだったら、もう英語とかが必要になってくるので、逆にそういう外国からのお嫁さんもらって、その日本でも働く場所っていうのは得ることはできると思うので、その結婚した後はね、2人で共働きして稼いでいけばいいんじゃないかなと思いますね。で、子供が生まれても、今もう幼稚園から無料なんですよ。
で、大学まで無料にしようって言ってるから、で、そういう預ける施設とかもね、結構充実してくると思ってます。だからすごくいい、男性にとっては、結婚したい男性にとってはいい時代になっていくとは思いますね。そうですね。確かに僕もやっぱそこら辺はやっぱ一人目の、まあ結構僕今もう本当に話したらすごくいいケーススタディみたいになるようなところに僕今いるんじゃないかなと思ってそうでて、すね。一人目の子はまあ英語の先生をまあできると自分では言っていて、まあ実際にはしています。ちょっといろいろあって、この子はに今ロシアじゃなくてちょっと違うアジアの国で英語の先生をしています。で、まあ自分ではそういう自分で働くことはできるっていそううですのとね。か、まあそれなりにまあ貯金もあったんだということを言っていますし、まあそうなのかなとは思っていますと。で、まあ外遇に結構まあしっかりしているし、まあ、ちょっとディマンディングじゃないのかなっていう時もあるぐらい、まあ、いろいろ話をする時にちょっと、まあ、強い感じではありますと。で、別に僕はそういうのには、理解はあるんですけど、もう一人の子は、まあ、あんまりこう、主張してこないんですよ。で、どっちかっていうと結構ソフトな感じなんですけど、だからで、全ロシ然ア語しか話せない同っじていう人子種でも、も全然性格が違うということですよね。でもその子もちゃんとロシアで働いてて、なんていうんですかね、まあ、個人的にはその2人をちょうど2つ、2人とも見てしまっているので、なんか、主張はすごいするのに、まあ、実際にはまあ、僕が今現状を見る限りは、貯金はないですと。まあ、これから稼げるんだとか、まあ、今まで稼いでたんだっていうことも言うし、まあ、確かに英語も話せる。ちょっとな訛りとかすごい強いんですけど、ところはあるんですけど、僕はどっちかっていうと、やっぱり、そういう主張をするぐらいなら、しないで、静かに頑張ってくれる人の方が好きだなと思っちゃうところがあっ比て、べてみて、まあこっちの方がいいなって思ったということですよね。そうです。で、結構これ、あることだと思ってて、やっぱロシアの人、今おっしゃったような高度人材で、じゃあ日本に来れるかっていうと、まあ、なかなか厳しいと思ってて、今ですね、ビザの問題があるから、そこが一番ネックなんですよ。そうですね、で、高今度人材後、にさすがになっ今多て来れるようなロ分、シア人女性って、まあ、相当いないと思います。多分結婚相談所に探したら、多分見つかんないと思いますね、そういうレベルの人だと。そうです。でね、今自か分でら来れちゃ多うんで。分安倍総理と、プーチン大統領とのが今、関係性がいいので、日ロ両国のおそらく私はもう近いうちに平和条約を結ぶと思っています。で、北方領土の問題も解決をしてくるんじゃないかと思ってます。そうなった時には必ずビザがなくなって人的交流が進むので、ますます日本とロシアとの行ったり来たり、経済的な交流が始まるので、その人材のその流れはもっとこう増えると思っています、確実にね。そうですね、そういうパイプがあれば、例えばロシアの人も日本に来て働くって言っても、例えば、まあ、変な話、ちょっとその飲食店の店員さんとかをやるのは、今でもできると思うんですけど、日本語を話せるようになる、結構それもハードル高いんですけ今ど、日東本京語にいは。てもいっぱいなんかいるじゃないですか。コンビニでも何でもほとんどなんかもう外国人ばっかり見ますよね。まあ、ただ、あそと、こをやってくれるのかみたいな。いや、あとほら、街行くと、渋谷だとかなんとか行くと、日本人男性となんかほら、どこの国かはちょっとわかんないけど、金髪まあのそう。綺麗なお姉ちゃんを連れた人、若い男性、結構なんかカップルで歩いてるじゃないですか。増えましたね。だからなんか、もう昔とは全然違う風景になってますよね。それが自然な感じになってますよね。だからもうそういう時代かなとは思いますよね。そうですね。そういう意味ではですね。まあ、
ちょっとあるのは、ちょうど僕、境目の時代なので、で、まあ、もうちょっと僕も遅く生まれたらよかったのになってすごく思うことはあって、もうちょっとこう、数年後になったら、もっとこう、そういうのがはっきりして、もっとわかりやすい状態になってて、もっと動きやすいと思うんですけど、まあちょっと僕もちょっと年齢的にはそろそろ、まあ、もう結婚したいなと思ってるとこあって、やっぱその、なんでしょう。あと5年後に良くなりますって言われても、まあなかなか困るっていう状況で、まあ、なので、ちょっとその、悪く自は分ならの、ないと思いますね。なぜかというと、まあ、20年以上前から、まあ、活動の経験のある私としては、もうその当時はこのインターネットすらなかったわけですよ。通信手段はもう国際電話しかなかったということですね。で、今は、まあ、インターネットでメールでも何でもできるように通信がなった、できたので、すごく今すでに便利ですよね。そしてまあでも、飛行機も格安とかの飛行機が出て、今の時代はすごくその料金的な意味でも安くなってるっていうこどとうでなんですよか、ね。ウラジオストクって例えば昔ってどれぐらいしてたとか知ってますか？今ってここまでで、まあ結構やっぱ高かったですよ。昔は大体成田から飛んでなかったですからね。大体まあ新潟、私は富山をよく使ってましたね。富山まで行かないとそうですね。飛結構行機が高来かないっってたんでですか？行っすてないのよ。かな。まあ、往復で7、8万ぐらいは飛行機だけでもまあしでもそてれはたとそう思なんでいす。までもす。成田、なるほど、そうなんですでしょう。ね。そういう意味では成田から毎日飛んでるわけでしょう。しかまあ毎日飛んでも、ますもんね、富確か山に。は週2便で、あ、新飛ん潟ではない日週あります。3便ぐらいしか S7 なかっはた飛んんででないす日あよ。ります。さすがに、週に2日ぐらい飛んでない日ありますね、多分。そうそうです。そういう時代だったので、そんなのと比べたらもう今はすごく恵まれた時代ですよ。女性と巡り合うにはですね。で、ああ、でも僕、ちょっとあるのは、まあ確かにインターネットできて、まあ交流ってもうできるようになったとは思うんですけど、結構本質的なとこはあんま変わってないと思ってて、結構まあ、自分が見てる中ではやっぱ、なんでしょう、女性と男性がやっぱりある程度こう、結局お互いが、やっぱり性格だと思ってまして、その、今、1人目と2人目の子を比べると、1人目の子の方が多分海外経験も多くて、まあなんか、本当は日本にも親戚行って、まあ、どう考えてもそっちの方が、その、カタログ的に見たら、そっちの子の方がいいはずで、まあ、スタートラインも高いですし、まあ、いろいろといいはずなんですけど、やっぱりそうじゃなくて人間と人間のコミュニケーションでやっぱ考えたときに、なんとなくこの子とどうずっといたいかって思ったときに、やっぱりこう、今はロシア語しかできないとか、あんまり関係ないというか、なんか、まあ二人とも、まああるのは、ちゃんと早くこう、朝起きて、仕事して、帰って、まあ家族を大事にしててっていうところは変わらないので、まあ、基本的なところはもう両方ともクリア、普通にしてて、まあ、そういう二人の中で、まあ別に選んでるわけじゃないんですけど、まあ、一人はやっぱりすごい、こう、頑張ってコミュニケーションを取ると、まあうまくいくけれども、で、それが今ちょうどその、話し始めて、招聘して、まあ、数日だからそういう問題が起きているっていうのはあると思うんですけど、なんかそうじゃないような気がしてて、こう、まあ結局本質は結婚するということは一緒に住んで生活をするっていうことそうなでんすね。で、だから通信だけの問題ではなくなってくるので、まあ本質は変わらないですよね、おっしゃる通り。フィーリングで、は、どんな国の人でも、やっぱ会う人と会わない人って絶対いるし、日本人同士でもいるんでね。頑張るっていう力さえあれば、まあ、ある程度のことは何でもできると思ってて、その、どんな時代でも普通に、で、多分、どういうふうに
時代が進んでも、やっぱりこう、合わない人同士は合わないし、こう頑張って、こう、語学は多少できても、なんか、こう、そうです。すごいストまあ、レそこはスを感じてしまう人っている人間だとろうしてし、の相性なんですよね。相性ですね、もう。もうだからそういう付随的な環境的な物理的な問題は関係なくなってくるんですよね。そこまあ、はそうです本ね。質だ的にから、なったら。僕は、ちなみに、こう、言っていいですよね。一人目の子は、まあ、インターネットで出会ってますと。二人目の子は、ウラジオストク行って会ってます。いきなり、道で会ってますと。で、この出会い方もすごく重要だと思ってて、やっそうでぱすか。り、インターネットで出会うって、便利なんですけど、便利なんですけど、やっぱり僕はあんま好きじゃないなと思っちゃって、今回のことでもやっぱ、まあそれは薄々気づいてたのに、またやっちゃったんですけど、基本的には、まあ私はもう出会い方はあんまり関係ないと思います。どんな出会い方であれね、その後が大事かなとは思ってますね。で、確かに出会いのところでの入り方でつまずいたり間違ったりすることはありますよね。まあ、何を言わんとするかというと、出会い方っていろんな背景を持って出会ってるので、インターネットってやっぱこう婚活する人と現地にいる人ってやっぱりそうちょっと違ってると思ってて、インターネットでやっぱ婚活してくるって人ってやっぱ、まあ、それこそまあ悪い人もいますし、まあ、悪い人だけじゃなくて、まあ、ちょっとこう違う国に行きたいっていう思いは持っている、そういうとこがいいところだと思うんですけど。ちょっとですね、まあ、視聴者の皆さんにここら辺の出会い方の話のところを補足してちょっと説明しときたいんですけど、基本的に、まあね、インターネットにいるからといってその女性は結婚するために男性を探してする目的で SNS とかを使ってるわけじゃないですよね、一つはね。そうですね。で、それと私たちの、結婚相談所という意味でちょっとお話しすると、まあロシア、ウクライナだけで10件以上はあると思うんですよ、多分ね。で、その中でも中身の女性は似てるようで似てない場合があってですね。で、まあ、私のところと、あと何箇所かは自分たち独自で集めてる女性たちが多いんですよ、基本的には。それにはまあ理由があるんですよね。現地にいる私たちの知り合い、T さんもよくご存知ですけど、知り合いとか友達とかをにお願いしたりとかして行ってるわけです。そしてその友達のお母さんとかですね、そういった関係者の中で、かき集めてるっていうんですよね。で、日本人と結婚どうでしょうかっていうお話をさせていただいてる。で、あと、まあ他の業者さんで、まあそれだけじゃ人数が集まらないわけですよ。で、集められない業者さんもあるんですよ、そういう方で。そういうところはどうしてるかっていうとですね、現地にデーティングエージェンシーっていうのがあるんですよ。で、デーティングエージェンシーっていうところはですね、日本みたいに何て言うかな、水商売みたいにして女性が簡単に働く場所実はなくてですね、で、それ欧米人の男性旅行者向けにある、まあその疑似的な恋愛をして、デートみたいにして観光したりする、そういうサービスがあるわけですよ。そういうエージェンシーと、要はその日本の業者とですね、提携して、その女性をまあ紹介する。まあもちろんそこにいる女性で、これキャバクラと一緒で、理屈は当然結婚、惚れた惚れたの世界なんで、それは両方がお互いが恋愛関係になれば結婚ということにもなり得るでしょうが、基本的にデーティングエージェンシーはアルバイトで女性たちは来てるということですね。男性とお食事をしたりすることによって金銭をもらうと、的な対価をもらってるっていう
ところでやってるだっていう話なんですよね。そのだから入り口のところでつまずいちゃうっていうのはそういう話なんですよね。で基本的には出会い方はどんなんでもいい。で出会いました。でそして多くの人たちは実際のその出会うっていうことはできると思うんですよ。日本に行くなり招聘するなりしてね、そこまでは淡々と行くんですよ。で、はい、あと実際招聘になると、まあ今回招聘の話してますけど、はい、まあ今回 T さんの場合は招聘が、うん、100% 成功してますが、実はお断りされる人もいるんですよ、招聘を。いや別に僕も断れることももちろんありますが、はい、まあそうですね、はい、あるんですよ。それどういうケースかっていうとですね、例えば女性がもう10代18歳19歳である場合、あるいは大学生である場合、はい、はほぼほぼ高い確率で断ってきます。はい。でもう一つはその女性がその処女である場合ね、はい、ではほぼほぼ断ってきますし、はい、であと言葉ができない女性ですね、はい、年齢が高くても、はい、英語も全くできないような女性は一人では行きたくないので、通訳をつけて、はい、行ってもいいですかっていうケースが多いですから、はい、本当の女性っていうのはすぐはい行きますっていうは言わないということです。一つは私が言いたいことは、はい、そしてなるほど。で簡単に、まあ、ある業者さんのね、まあ、別に悪口を言うわけじゃありませんが、それはうちの会員さんでから聞いた話なんですが、はい、もうすぐ招聘しなさいって言って、で会ってもいないのに招聘させるところがあるんですよ。はい、うん、でいきなりこう女性が来て、で基本的に、まあ、それは私たちはありえないことだというふうに、まあ、考えてるんですよね。ちょっと常識、まあ、お金さえあればやってもいいと思いますけどね。お金があるなら別に、まあ、リモートから招聘するのも行かずにやれるなら、うん、まあいいんじゃないかなと。まあせめてね、何回も できるならですけど、まあ、例えば、はい、失敗する確率が高いので、はい、例えばうちのケースですと、男性の中で高齢の方で飛行機とかなかなか乗っていけなかったり不安がある人がいらっしゃって、はい、でまあさまざまな理由で行けない人がいて、はい、でまあ仕事が忙しくて休み長期の休みが取れない人は招聘して、はい、招聘してお見合いするっていうケースがあるんですよ、はい、でその場合はですね、その呼ぶ前に今はスカイプっていうのでお見合い、そのビデオチャットでですねお見合いができるんですよ、はい、それを基本的に1ヶ月とかこう、まあ、1ヶ月毎週ですね、週1回とか2回とかこうやってもらって、お互いをよくそこで知ってから招聘してもらうようにしてるんですね、はいはい、全く知らないで読んでもらう、読むというかそういうことはしてないんですよ、はい、それでそういうことである程度知ってもらってからっていう感じでやってますね、はい、招聘に関してはですね、はい、そうしないとただ女性っていうのは観光で来て、あ日本良かったわって帰っていくんですよ。はい、でそして帰国したらもうやっぱり結婚はできませんって断ってくる女性も多いっていうことですよね。そういう感じで来ちゃうと、はいはい、単に遊びに来ただけで、でそれで、はい、そういう感じだともう男性のお客さんなんかはもうね、何のために招聘したのか分かんないって怒り出す人も現れるっていう話ですよ、ね、ああ、まあ、まさに僕の機能みたいな感じですね、はいはい、で、はい、ですごく、まあ、そういう女性って結構、まあ、自分はお客さんとして来たんだからゲストとしてもてなしてくれよって言って、あ今度は女性からも不満が来るんですよ結構。あまさに僕昨日そういう感じだったんですけど、はいはい、それってどうしたらいいんですかね。それってそういうもんなんですかね。うん、なんか向こうとお客さんだから、いやいやだからね、この問題っていうのは、はい、その
先ほど言われた入り口のところで突っかかってる問題で、これも別に他の業者さんを、ね、批判するわけじゃないけど、そのデーティングエージェンシーと提携しているようなところ、それはもうすぐサイトを見れば分かると思います。こんな人いるのっていうようなね、美人ばっか集めてるようなところは、そうだと思って、間違いないと思いますので、そういうところはもうやっぱり、そういう類の、目的を持った女性たちがいるわけで、そういう当然類っていうのは、どういう。結婚してからっていうわけじゃないんですよね。そこのサイトに写真が載ってて、この女性がちょっと、本当に日本人男性と結婚したいから載ってるわけじゃないっていうことですね。ちょっといいですか、すいません。ちょっと僕思うのは、やっぱ、女の子も、遊びに行きたいから、招聘されていくっていうのって、ちょっと若干リスクあると思ってて、もちろんね、だから、ごめんなさい、ちょっおといいで金すか。に余裕あなんるていうん人ですだっかたらね。いいですよ。多分、招聘してる時点で150%好意がなくて、好意っていうか、好意があるかどうかは置いといて、目的意識です絶よ対ね。に遊んでやろうっつって来る人は、あんまいないと思います。それなりに話をしには来ていると思います、その時点で。本来はそうです。本来っていうか、さすがに、例えば、すごくお年を召した人に対して、ある女の子が会いに来ますってなった時に、興味が0%で来る人って、やっぱ、そこまで根性を据わった子ってそんなにいないと思ってて、だって、自分で帰れなくなるリスクもありますし、例えばその人が、僕はもうそそうですの、そうです、監禁されたらどうしようとかそうでね、すね、チケット心をキ配ャンでセルす。するとか、あります、そう当いう然。のは絶対あると思って。ただ、僕がちょっと気になるのは、お客さんとして来るのももちろん分かっているので、こっちも、ある人もてはなそうと途中で、もうその滞在途中で追い返した人もいます。ああ、で、僕もちょっと2追い週返し間たのといころをと考えたこともありましたよ。1週間でもう帰れっつって言って、で、それは、もう一個あるのは、それって別に、言い方悪いですけど、それもありだと思ってて、変な話、やっぱり、会って合わないなって思ったら、もうしょうがないんで、それは。おそうです。互い。でね、これお金に余裕がある人が、やってることなんで、みんながみんなそうじゃないですけど、それ時間がない人がやってることなんですけど、もうとりあえず、日本に観光でもいいから遊びでもいいから来ないって言っそうでて、すそね、はい。れで見極める人もいます。この女性が日本でやっていけるかなっていうのも、そうだでかすらね。別に遊びで来てもいいよっていう人たちもいるっていうことです。それはもうお金に余裕のある人たちの活動方法です。そうですで、ね、お僕は金そんなないでにすし、ない人なんかは、私たちが勧めてる方法はやっぱり、その前に、スカイプでも何でもいいから、そういう、ツールを使ってですね、通信ツールを使って密にやっぱり話し合いを進めて、女性が本当に真剣に考えてるっていうことが確認できれば、招聘してくださいっていう話をしてるんですね。で、僕は、さすがに、ていうか、この子、一回会ったことある子で、一人目の子は、別に、何か、めちゃくちゃ、今回、初めてじゃなくて、それなりに、バックグラウンドはあって、二人とも、ある程度、どういう人なのか知ってて、来てはいますと。で、ただ、ちょっと、あんのは、やっぱ今、相性はそんなにやっぱ良くないんだなっていうのはちょっとなくはないと思ってて、お互い今、ちょっと多分、どっちなんだろうと思ってる状態だと思ってて、頑張れば、いけなくはないけど、ちょっと頑張んないと、お互いが気持ちよく暮らせるかどうかがわからんのではないかと思やっぱってりて、招聘する時っていうと、その男女の関係のは深くなってきてるわけですよ、当然。だから招聘するんですけど、タイミング的には。
そうなると当然お互いの自我を両方とも通そうとしてくるわけです、当然。で、特にこのロシア、ウクライナはの女性たちって保守的で、ちょっと西側の女性たちと違ってて、結構男性に対する依存心が強いんですよ、結構。そこは違うんですよ。西側の女性はすごく独立心が強くて主張もするし、権利も主張するけど、責任感もあるんですよ、逆に言うと。で、この東側の女性っていうのは、すごく男性に対する依存心が強いんです。だから、男性に対する要求度が高いんですよ。こういうことをしてほしいとか、こういうことをするのがあなたの役目でしょっていうことを主張してくるわけですよね。まあそうですね、それは主張されてるけど、1人目の子はそうですね、やっぱ主張すごいするんですけど、2人目の子は全然主張しないまあそれ性格とか、とか、そうでなすんていうね、か、やっぱ性格にもよると思ってそまのす。親の育て方とか、あと、その状況、まあ状況もあ家ると庭状思います。況だとかから、もあるので、余裕があるかないかで、当然ロシアなんかは経済発展すごくしてきてるから、その裕福になっている人たちは落ち着きがあります。で、ただやっぱり、そういう自由化したために、格差が大きいんですよね。その格差っていうのが人の、だから当然そういうことがもう出てきますよね、でもなんていう違いが。か、ね、やっぱ経済状態ももちろんあると思うんですけど、どちらかというと、その1人目の子の方が経済状態いいので、本当は。まあ見た感じ、まあ見た感じで言ってることだけを聞いてると、本当はそっちの子の方がお金を持ってておかしくないのに、まあちょっといろいろあったらしくて、マンションをなんかどうのこうのした後で、資格を取ったりした後だから今お金がないっていうのは、まあ別に嘘じゃないと思ってて、実際そうだろうとか、そういでろいしろこう行動しちゃうから、まあお金がちょっとないょう。そうでしょう。それアクティ結ブだ構から、プライドはね、プライドはで、一そうで人す。前に白人の人たちと同じなんですよ、プライドそうだですけね。は。ちょうどそういうのがちょっとあって、まあそれだったら、ちょっと思うのは別にプライド高いんだったら、プライド高いなりにやっぱ、そうですなんね。だろう、お金を別に、じゃあ半分払って来てくれれば別にもう好きなことやっていいですよって感じなんですけど、そうそう。だそからこは、権利だけ主張してきて、そうで要すはね、ちそょっのと。自分にの責務は負わないっていうパターンがあるんですよ。そうですね、そう見えたんで、あ、で、もう一個言いたいの、まあ、そう見えたんで、昨日すごい話をして、で、ちょっとそれ言おうかどうか迷ってたんですけど、やっぱりおでも、互いそれは話し合いましたと。言えば改善されるかっていう問題じゃ実はないんですよね。でまあ、もそうなんです逆よにね。招聘することによってそういうことが見えたっていうことは、結婚する前で良かったなっていう話なんですよね。まあ、かもしれないですね。結まあ、婚後に起こったらもっと大変ですから。ですね。で、ちょっと思っ、もう一個ごめんなさい。話がちょっといいですずよ。れはしないと思ってて、その子って日本におばさんかなんかが結婚してもう住んでますっていうのがあって、それってプラスに働くこともあるんですけど、ちょっと僕、思ったのは結構マイナスに働くこともあると思ってて、っていうか、その人と比べてしまうとか、その人に愚痴を言ってしまうとか、で、変な情報を吹き込まれるとか、そういうのちょっとあると思ってて、なんか僕、安心感はあるのは確かですね。ただ安心感あると思うんですけど、なんそれでか、左右されるっていうことは、私は本来はないと思いますね。で、本質的ではないと思います、それは。やっぱり2人の関係性の問題だと思います、最終まあ、それ的はそにうはですね。ね。ただ、難しいのは、そのもう一人、二人目の子は、ウラジオストクに住んでる子なんですけど、別に日本来たことなくても、多分そんな距離感じてないと思うんですよ。やっぱ日本って。近い国だってやっぱ思ってるので、結局、なんか、こっちに親戚がいることの、あんまり、プラス感は、もう極東にいる人は、なんかあんまなくて、なんかまあ、もちろん、いた方が、ちょっとぐらいのこの、安心感って増えるけど、なんか、どうやら、そうでもないと。だから、いようがいまいがあんま関係なくて、まあ、
お互いがうまくいってたら何でもうまい方向に出るし、なんか、まあうまくない方に行ってるとなんか、どれもうまくいかない方向に行っちゃうのかもしれないんですけど、なんかそういうことだけなのかもしれないですけど、ちょっとそういう話もあったんでちょっと言ってみました。うん、基本的に、あとですね、こういうパターンもあったんですよ。はい。あ、まあそれ、あの男性がですね、まあ、あのこれ、まあ、いろいろケースがあるんですけど、あの、まあ、男性の家に、はい、まあ、その女性も一緒に住んでもらってというところ で、はい、まあ、その男性側から の、はい、まあ、苦情みたいな感じで私たちに来られたのは、あのその女性自身が、はい、料理をしないと、あ、僕はありますね、毎日いてね、自分は仕事に行ってるのに部屋の掃除もして、はい、せずにゴロゴロしているとかね。それはダメですね、はい、あのこういうふうに男性からの苦情が来たことあるんですよ、はい、一つはね、はい、あのこういうことが一つ ありましたね。それでもうなんか、はい、この女性あの嫌になったからってか、あのもう返したいとか、はいはい、うん、帰国させたいとか言われて、それってどう思いますか、どっちが悪い、はい、いや基本的には、はい、あのまあ、自分が選んだ女性ですからね、まあ、まあそうなんです。これは最終的にもうね、冷たい言い方をすれば自己責任ですよっていう話なんですけど、あ、で、まあ、まずですね、最初の私たち招聘はね、2回してくださいって言ってるんですよ、はいはい、で最初は最初からですね、1ヶ月とか呼ぼうとする人たちがいるんですけど、あ、それきついですね。それはもう失敗します、確実に、はい、でまずはショートステイで1週間ぐらいにしといてくださいと、はいはいはい、でそしてあなた男性も休みを取れって言ってます。あ、そうです。それで一緒にずっといろって言ってます、はいはいはい、でもしね、どうしてもあの女性がっていう場合はうちで、あのその女性を観光に連れて行ったりしますよっていうサービスをしてます、はい、でや、あの基本的に最初の招聘っていうのは、あの、はい、女性にあのいっぱい日本を楽しんでもらうことが目的です、はい、あ、そして、まあ、そうです、あ、日本って素晴らしいなと、ここに私も住んでみたいわって思って、それでまたもう一回日本来たいわって思って帰ってもらうことが大事なんですよ。うん、もう二度と来たくないわこんなとこって言うともう終わりです、その関係が。まあそう昨日言われましたね。だから、はい、そのあなたは日本で楽しませるこう義務があるみたいな、はい、そうです。あ、でも難しいんですよね、それって。で、ね、で2回目はもう本当に結婚っていう意味で同棲をしてくださいと、はい、はいはい、1回目はね、あの別々別居しろって言ってるんです、あの私たちは、はい、うん、ホテルを別に取って、はい、で2回目は同棲しろっていう話をしてます、で、なるほど。そしてあの生活がね、それ参考になりますね。そうそう、はい、うん、これはもう私たちの経験なんですよ。でそれであの本当にこれでそのままもう2回目の時はほぼほぼあれなんですよ、あの婚約した状態で来ますから、どの道ね、はい、うん、だから本格的にお互いが生活を一緒にしていくっていうのをシミュレーションしてくださいっていう話をしてますね、うん、だからまあ一番問題になるのはもうその第1回目の招聘の時なんですよね、はい、で、うん、で、まあ渡航して行って会ってきて、で、あの実際日本に来たらなんか性格が不一致だったっていうケースはよくあるんですよ。はいはい。うん、実際来たらなんかあれっていう感じで、やっぱ日本に馴染めない女性はいるんですよ。一つはね。はいはい。うん、だからそこは日本あの男性が日本に来た時にはやっぱりあのゲストとしておもてなししてあげた方がいいんです。あの日本のおもてなしの心で、あ、うん、あの今やってるあのかあの日本がやってるインバウンドの政策と同じです。あの気持ちよい、ま、気持ちよくお帰りいただくのが一番いいんですよ、次来てほしいならは。なるほど、うん、そこがそれで言うなら確かにちょっと僕今それと、ね、彼女はあのホステルに泊まってて、はい、今僕は、まあ、家にいますと、まあ昨日はちょっと一緒にいましたけど、はい、まあ
結構、まあ、うん。そうですね、徐々にしか一緒にいようとしてなくて、あ、まあ、あと実で際す今まね。では、そうですね、向こうに一緒にいたのは昨日だけで、はい。その2日ぐらい前は、2日間ぐらいは全然向こう勝手に一人で泊まってて、でも難しいのは、ちょっとこう、そうやっていくと結構お金かかるじゃないですか、やっぱ。それでね、まあ、どういうとはい。ころにお金をかけて、ね、無駄なことをしないかっていうのは、その1回目にの時に、やっぱ一生懸命やる人たちもいるんですよ。それで、まあ、ディズニーランド連れて行かなきゃ、京都連れて行かなきゃっていうふうに考える人がいるんですね。まあ、当然、動いたらお金は、たくさんのお金は動くわけですよ。まあ、当たり前ですけど、まあ、それのが余裕ある人なら、まあ、それ、経済的な面ではいいでしょうと。ただですね、女性がこっち来た時には、まあ、時差があるわけですよ、日本のね。で、こああ、それはの、そうね、前倒しになる時差って結構きついんですよ。です。で、昼間にこう、頭が回ってないんです、女性たちの。なおかつ日本語が周りで聞かれて言葉は一切わからない状態で、頭がもうすっ飛んでるわけですよ。で、そしてもう外に出ていくと、東京なんかだと人がうじゃうじゃいて、それがもうストレスになるわけですよ。だからもうまあ、常確かに。にイライラした気持ちになるんですよ。だからね、で、ディズニーランド行くともうね、1時間や2時間待つのはね、列に並んでそう待つのは当ね。然のようにあるわけで、で、実は私は基本的に、ね、ディズニーランドとかはあんまりおすすめしないんですよ。むしろ、まあ、横浜あたりで行くとランドマークとかの行って、カフェとかでゆっくりお話をしながら、ゆったりとした過ごし方をした方がいいんじゃないのっていう実は話をですするね、んです。僕はも、今おっしゃったの、い。はい。すごい、ちょうど、昨日、そういう話をしてて、は彼女結構ディズニーに行きたいって言ってたんですよ。で、ただ横浜もまあいいし、みたいなそうそう、ディズニーは話まで。た2回目に、ね、今度来た時の楽しみにしといてとか言えばいいんですよ。そうですよまね。たで、それなんで楽か、しみになスケるジュールから。詰め込みすぎてもしんどいじゃそうないですそう、か。で、疲れちゃうの、2人が疲れて、で、ディズニーランドの行列にいるときに喧嘩するわけですよ。そうですよね。日本人でも喧嘩するから、その待ってる間に、日そうで本す人よ同ね。士でも。それで別れちゃうから、そこで。もういいわっていう感じで。あれ、待ってるだけでイライラきますからね。僕、ちなみにディズニー行ったことないんですよね。本当、好きじゃなくて、だからちょっと行っても、どうガイドしていいかよくわかんないし、なんか、もともと嫌いだいから、やー、行ごけない。飯食べるのも大変なんですよ、行列そうで。なんですか。もう疲れに行くだけ。なるほど。そうじゃ、そう。ちょだっとこう。から、もう、あんまり私としては、最初の招聘では、あまりおすすめしない鎌倉とかいいっディすズよね。鎌倉とかちニー。ょうど近い京都で。いいですよ。まあ、関西の人はね、落ち着いたところに行っ USJ とかあて、るからいいっすよね。ゆっくりして。USJ とかなら行ってみたいんですけどね。あなんとかね、変なそれと話。食事なんですよ。食事がかなりストレスになるんです。やっぱり私たちが美味しいと思うものを同じように美味しいと思ってくれない場合がもあるんです、結構。だから好きなものを食べて、食べさせてあげるっていうことも一つ。昨日、寿司屋に行ったんですよ。渋谷に行って、まあ、立ち食いの寿司屋さんあって、すごい喜んでました。なんか、それコスパすごい良くて、そう、全然高、やっぱ寿司ってコスパすごい良くて。回転寿司は基本的に喜びます、みんな。で、好きなものを選べるでしょ。自分が食いたいものを取れるでしょ。だから、あんまり、そして握り寿司のような高級店は連れて行かない方が基本的にはいいんですよ。そうですね。昨日はちょうや、ど、それ安いのところでいいん真んで中。すよ。安いところでいいの、そういうのは。で、ある意味、ある人は吉野家の牛丼が好きっていう人もいるし、丸亀が好きっていう人もいるんですよ。だから、いろいろその女性にどこ行って何食いたいっていうふうに聞きながら行くのがいいんじゃないかなとは思いますね。そうですね。まあ、そこにわか連れりてま行っしてた。あげるのはね。そして、あんまりだからそのアトラクション系の遊園地とかでガチャガチャするところはあんまりおすすめはしないかなと。で、今だったら冬で外にいるのは寒いでしょ。
だからそういうことの環境も考えながら、なんて言えば快適に日本では過ごしてもらった方がいいんじゃないかなとは思いますけどね、私はね。なるほど。で、そしてやっぱりなんかお茶でも飲みながらゆっくりして座った方で、なんか過ごした方がいいんじゃないかなと僕思いまもす。本当にそういうのしたいんですよね。なんかそんないろいろ言ってバタバタしたくないんで、まあその辺がちょっと向こうからしたらやっぱバタバタしたいらしくて、まあそこら辺をちゃんと話して、まあこういう理由でそういうこともするけど、こういうゆっくりした日も作ろうっていう話には一応したのが昨日ですと、あと、まあ、買い物に連れていくっていう方法もあるんですよ。そのスいトや、レスそをうなん解です消よね。する。買い物で、をそしのたかったんですよ。買い物っていうの買い物は、はどこに行くかっていうとですね、100均でいいんですよ。いいですよね。100均とかね、ドラッグストアでいいんですよ。そしたら女性はね、まあ大体あとね、まあこういう、これは私の経験なんですけど、来てすぐですね、生理になったんですよ。で、それで、まあ、その処理するものを持ってこなかったっていうことですぐ買いに行ったんですよ、生理用品をですね。それで、その日本の生理用品を買って、すげえ、この質が良すぎるって言って、帰っていくときは大量に買って帰りましたね。あと、まあ、日本、メイドインジャパン。あとはね、私と行ったときは、なんか下着屋さんに行きましたね。で、いっぱい、ただサイズが合わなかったんですよ。日本のサイズしかなくて。大きいですもんね。そういう感じだったからね。ちょっと日本は可愛いものがいっぱいあるのに、ちょっとサイズがなかったから残念ねっていうパターンがあっロシたっアていうこカッとですプね。数がなんか1、2、3、4とかなんですよね、確そこだか。けじゃないみたいなんで、全体的にも全然形が違うから、その日本人用のが合うのがなかったっていうパターンかな。なるほど。で、あと日本のコスメの用品、スキンケアとかのああいうのはもう喜んでいっぱい買ってったし、あと日本のお菓子、ポッキーとかいろいろあるじゃないですか、ああいうのも喜んでいっぱい買っていったんで、そういうのでいいんですよ、ささやかなもので。そうですね。なんか立派なことをする必要はなくて、そういうことでも、全然喜んでくれますっていう話ですよね。すいません。ちょっと、そうですね、もうだいそぶ、ろそろ、話しましたので、1時間になりますんで、この辺で今日はね、ちょっと終わって、また次回続きありがとうございます。したいと思いますんで。で、そうですね、視聴者の皆さんもですね、まあ、もう年末で、また来年も良い年を迎えられますことを私たち望んでいますんで、また来年もよろしくお願いいたしよろしくお願いまします。す。ありがとうございました。良いお年を。失礼し良いおます。年を。失礼します。